一挙大量導入。8月の最新台すべて導入。8月3日月曜日、レオレガセブン大山のコンさんの最新作に加え、弾丸動画、ガンダム破壊彗星などなど話題機種一挙大量導入。共感しました。東京新橋エソグループエソ新橋本店地下にパーレル編の登場。エソ新橋宴会場アルトカじゃあ余裕やん。あ、そうだね。あ、そういうの。合計だ。あ、札幌は中国。皆様